さあ始まりましたジョックロックラジオ、ジョックロックの福本電車です。ゆずです。はい、というわけで、はい、本日6月3日、はい、月曜日、久しぶりの、うん、ジロケ収録。いやー、どうですか、久々に来て確かに結構なんか変わってるな。まあ、すっきりしてるでしょ。うん、なんかなくなった。なくなってもないか別に。まあなんかちょっとした小棚はなくなってますけど。ああ、確かに小棚はなくなってる、うん、だベッドが前こっちにあって、机がここにあって、うん、あれがここにあって、いやもう絵はラジオやあれが、でこれがそれで、どれがあれでか、大してそんな真実はどこにあるのかわからないみたいな。何がいい、うん、なんかこれが一軍なんかと思わせるようなシャツが、うん、壁にかかってるな。まあよくぞっていう感じですねこんなあんまり着てんの見たことないようなシャツがかかってんだけど、まあたまに勝負どころできる。まあやっぱ俺の前ではその見せることはないところの、まあ着てますけどね。着てるかこんな。普通にチェックシャツ、まあ、チェックシャツはめっちゃたまにしか着ないんで。あ、もうインテリア用、はい、はい、壁にかけたら入る、うん、てかちょっと長いんでいやあるけど、竹でもう大きい火になるやつ、うん、俺も大事にさ、うん、なんかこれ服持ってあげるわとか言って、うん、なんかミリタリージャケット、うん、まあ、ガチのさ軍人、うん、なんかワッペンとかついてるカーキのやつもらってんけど、一回も着ずに壁にかかってるな。あーもったいない。てかちょっとタバコ臭すぎて。あーいや大事さん、俺も革ジャンもらったけど、うん、一時期部屋中大事さんね、うん、まあ革ジャンっていうのがあるのかな。それはどこ行ったの。いやもう着てますよ、あれ中あるし、でそれ着て行った日はもう大体やっぱリーゼントに合うからもうめっちゃかっこいいなって。あ確かにあれ大事のか、はい、あれいる、あのカーキのやつ。いやええかなうん、いや軍人やからさ。シャツっすか。いやちゃうちゃうちゃう、アウターアウターアウター。あーでっかいでしょあれ。でもあれでっかい、まあ多分無理や。俺でもちょっとでかいね、うん、そうむっちゃでかいイメージあるわ。あー覚えてる。あー覚えてる。大事なあれやろ大事といえばファー付きのやつやろ。いやあーあれじゃない。あちゃうん、あれは絶対くれへんと思うで。 あれマジいいやつやからな。もっとなんか、まあまあ、ちょうど着る季節がむずすぎるやつ。はいはい、はい、中裏地とかはないけど、うん、でかいはでかいし、もうちょっと暑いし、うん、秋にワンチャン3週間ぐらい着れるかなのやつ。ちょっと服の話せんといてほしいわ。なんで。買う金ないねんから今夏もまたこいつら着ていくんかっていう服ばっかやねん。いや買っていこうぜ今夏は。いやもうフェスティオームに着ていくよ俺は。いや部屋着やろあんな。いやこの前もフェスティ着ていったら、お前フェスティ着てるやんって言ってきたけど、うん、せっかく去年のなんか翔さんが、うん、田中翔タイムさんがデザインして、うん、おしゃれになってるのに着なきゃ。いや部屋で着たらええやん。おい部屋でおしゃれしてどないすんねん誰が見んねん。いやスタッフさんと思われるからなあれ着てたら。思わんやろ。リーゼントでめっちゃ着てるもん。リーゼントスタッフおらんやろ。リーゼントスタッフおるやろ別に。こんなロン毛メガネヒゲサッカーおるやろ。おるか。おるよ。俺みたいなサッカーばっかりやねん大阪のサッカーはみんなメガネと帽子とヒゲあれ全員決まってんのかなユニフォーム。そうロン毛はそんなおらんけど、メガネと帽子とヒゲはもうほとんど。確かに30以上のサッカーは全員そうじゃないか。うん、ロン毛もちょっとおるし、セットがめんどくさいな大人も。そういうことなのか。帽子をかぶるっていうのは。まあまあまあ知らんけど。まあ6月ですよ。もうそれで言ったらね、うん、昨日まあ寄席があったんですけど、にして、まあ昨日というか、はい、まあ、笑い未来フェス、はい、あれ結局さ、うん、笑い未来フェスティーもらわれへんかったな。ほんまや、まあ、笑い未来フェス仕事がなかったからか。ほんまや。でも笑い未来フェス仕事したよな。まあ一応寄席でさ、なんか味の素 FGA さんのさ、お前そのプロモーションが初めてのそのプロモーションコーナーそのコーナーとプロモーションが
だから YouTube やったらさ、うん、プロモーションが含まれますって出るタイプの、うん、そのがっつり笑い未来フェスに関わったコーナーやったもんな、うん、でもおかげでおもろかったっすよね。あれすごいシステムやった、ね、そう、あんなコーナーできないんじゃないですか。あれやからなんか腕になんかリストバンドというか、うん、なんかバンドみたいなのを巻いて、うん、でそれなんか心拍をまあ測れんのよな、うんうん、で測ってで袖に置いてあるなんか玉、うん、なんか光る玉、ナメック製のドラゴンボールぐらいのデカさのやつちょうど3つでいいんやったっけ。うん、ナメック製のドラゴンボールは7個やけど願い事が3つ。あ、しかも人は何回でも生き返らせれる。あ、そうそうそう、でも1人ずつねそれ どこでどうやったそうなんです。その設定のおかげであんだけ盛り上がったんやな。いや、なんか途中でなんか変えたりしとったけどな、2つまでだったらなんかいっぱいで叶えますよみたいななんやねみたいなサイズとちょうど同じぐらいの玉が、うん、なんかそのな台座みたいなところでポンって置かれてて、うん、でそれがその心拍と連動してて、うん、まあ、光、うん、ちょっとピカピカっていうのとドクドクっていう感触も振動がちょっとリンクするっていう、うん、あれおもろかったな。そのさ、なんかない、なんか緊張ゲームみたいなちょっとむずい、そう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 、かティッシュフーフーとして、うん、そういうなんか心拍が上がって、おわめっちゃドキドキしてるみたいな、うん、そのさ運動系のやつでドキドキするのも意味わかるし、うん、そこそなんかトランプタワーとかを、うん、それでおわとか緊張、あ結構ドキドキしてるとかさ、うん、それはまあわかんないけどさ、うん、ボケるときにみんな結構ドキドキしてて、うん、芸人ってやっぱボケるとき勇気出してんねやってて恥ずかしかった。確かにな、ちゃんとボケる前にドクドクって言った後になくなった後にめっちゃボケてたから、だから大塚さんとかもさ意外とな、意外とやっぱちゃんとグッて言ってるんやと思って。よかったわ、あれで嬉しかったな。人間や大塚さんもポーカーフェイスでボケてるけど、実はちゃんとドキドキしてたんやって商売上がったりのコーナーであったけど、いやほんまあんなん見せられへんよお前もドキドキしながらボケ取ったな、なんか、うん、何してたっけ。まあだから最初なんかちょっとこれが暴走しだしたみたいなボケというか、あロケットみたいな、あーこのなんかこの腕に巻いてるやつが、そうそうそう、うわーみたいな、うん、でおどうしたどうしたっつって、なんか、うん、何やったっけ、笑い未来フェスっつってポカーンってなんかロケットみたいな出して腕からロックバスターみたいな放つっていうのを、うん、やってんねんって言ったら、ドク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 大丈夫かな大丈夫かな、お前めっちゃ緊張してるやんけお前めっちゃ頑張ってボケ取ったんかいみたいな、あのボケる前に、うん、あれ大喜利とかでも普通にハメでおもろそうやん、絶対おもろい出す時になんか、この心拍数お前攻めてんちゃうかそう、なんとかのなんとかしたとか出す時にドドドドドバレはずいよあれもらわれへんのかな。いや欲しいな、あれ貸し出しなんかな、くれてもええよな正直。逆にさあんな増えるねん、こっちでコーナーやりまくんのあれってさ、うん、どこで使うん、他のだってコーナーにのために作られた道具じゃないの。まあでも病棟とかさ、いやあんなエンタメ要素入れへんやろ。ああの光ってさ、ドクドクしてまあやからなんかまあイベント用やろ。うまいな。あんなんくれたらええのにな、マジで。プロモーションになるよな、まあまあまあ、俺らが使った方が。まあ、そうやな。それでな、いろんなゲームチャレンジして、うん、なんか俺らがまあ、トリというか、うん、ダブル東とか、セルスパさんとかやって、で、なんか最後、うん、結構さ、待ってる時に、うん、あれ、なんか、まあまあ回ってけえへんなって思わなかった。いやまあそうやね、最初の方よ働いたというか。いやでもさ、うん、なんか普通、まあ、俺らが最後なんてことまあないやん、まあ、普通の構成で言ったら結構そうそうたるメンツが出ててさ、うん、俺らが最後なんやつって、まあその相方がなんかゲームチャレンジして、うん、で失敗したらそのやってない方の相方がハリセンでどつかれるみたいな、しばかれるね。えしばかれる、どつかれる、いや、しばきちゃいます、あれは。いや、どつかれてたけどな。じゃちょっとどっちが正しくやってあげようか。いや、ええわ。なんでやねん。まあ、それで、うん、なんか、俺最後かと思ったら、うん、なんかやってみたら、その小豆を、はい、要は箸で隣の皿に入れ替えるみたいな、10粒1分以内とかやって、うん、でスタートっつったら、なんか、うん、めちゃくちゃ簡単でな。めっちゃ、だから俺がやったんやけど、うん、
その前に大須賀さんが、うん、トランプタワー時間以内にそのゆっくりやりすぎて時間以内にクリアできへんかったから、うん、あそんなんもありなんやなと思って、うんうん、それも考えとってんけど、うん、もうあまりにも楽すぎて、うん、あこれさすがにわざとらしくなっちゃうからっつってもうクリアして、いやそう、それ俺も途中で気づいて、うん、なんかそのなんかあれ見ててあれ簡単すぎるぞしかもお前もさなんかまあじっくりやってるけどさすがに簡単すぎるっつって途中であっと思ってな、うん、お前も気づいたよ途中で、はい、そういうことかそうなんかそれ気づかんかったら危なかったよな、 あれ失敗してたら。そう実はそういうことなんか味の素 FGA さん、うん、FGA やったらなんかその味の素さんがコラボしてて、うん、なんか水に溶かして飲むドリンクみたいな、うん、クエン酸とかそうそう、なんかから健康にいいみたいな、でなんかそのマイボトルを皆さん使いましょうみたいな、うん、使い捨てじゃなくてみたいな、うん、でなんか水とその粉の売ってるやつが用意されてて、うん、でそれを成功した人にはなんかプレゼントですみたいな、うん、じゃあその場で飲んでいただきましょうみたいなことがあって、はいはいはい、それまず聞いてなかったからいや俺そういえば聞いたわ。あれ聞いた、ああそうなんや。そういえばいやなんかプレゼントみたいなのは聞いてた、はいはいはい、その場で飲むと思ってなかったから俺忘れたから。そうあれだってさ全員失敗してたらやばかったよな、うん、その場で飲まれへんし。あれうまかった、ルイボス普通にうまかったし、ね、うん、めっちゃ飲みやすかったし。そう俺も持って帰ったわ一杯置いてたから。そうまあ楽しかったな、笑い未来フェス。めっちゃ楽しかったっす、ね、そんなことしたのに T シャツはもらわれへんかったな。文句ばっかり言って。えじゃあ欲しくなかったんや。めちゃくちゃ惜しかったよ。じゃあ悔しいなまあまあまあそやな。じゃあ俺の言ってることは合ってるな俺もあんないらんわって言ってるんやったらお前そんなこと言われてもいいけど、あんな俺めちゃくちゃ欲しかったのにくれへんかったからさ、ちょっと拗ねちゃって俺も。なるほどね、そういうことやった、うん、俺の気持ち分かってくれた。あ、はい、うん、羨ましかった。なるほど、確かにあっこでしかもうもらわれへんかもしれん。そやな、 T シャツですもんね。中に T シャツ着てネタとかしたかったな。いやどうせ部屋着にしかせえへんやろ。いやいや外で着るから。ほんま、うん、じゃあフェスティも着てったり。いやフェスティなんのもいらんよ。やばまた一人だけコロナなるんちゃうかこの人。いやいや笑い未来フェスさんだってね、もうなんか国からのあれですから。万劇のフェスは、万劇のフェスはだって国絡んでますか。コロナなれ一人だけ。国がさバックにその万博さんがなんかついてんのかな、分からんけど。なんか最近あれやな、まあ、SDGs っていうのもやっぱあるか、地球のためにっていうのもあるからさ、お金の匂いばっかりを追ってるぞこの人。何が悪いんだよ。前回の YouTube でも同人ライブ、あ同人ライブね、メインはもうもうお金がえっみたいな、伸ばしたいみたいな。まあでもね、超えたかなって。もうやっぱ利益の追求ですから。なんかうまいこと言うとるけど、そこをやっぱないがしろにする、うん、もう結局、うん、その目的を定めるわけじゃないですか。あそのまあ僕たちで言ったら、まあその芸人生活というか芸人人生、はい、どうなりたいかっていうその目標がいるわけじゃないですか。まあね、でもなんか売れたいとか言うけど、その売れるって何なんて、うん、あ具体的に。そう、それまあ M1 優勝とかもあるじゃないですか。 M1 優勝はまあ M1 優勝がまあゴールとしてもいいですよ、そういう人もいますけど、はい、じゃあ僕たち そのゴールはまあ M1 優勝なのか、うん、もっと上に行きたいのか、そのもっと上とは何なのかって言った時に、その指標となってくるのはやっぱお金ですよね。どれだけ稼げるか、その稼げるっていうのは対価ですから、僕たちの評価額というかね、あ僕たちがどれだけ評価されてるかっていうのは、そのお金以外にありますから、指標っていうのは。舞台数ですか、知名度とか。知名度はどうやって測るんですか。人気、そうなった時に一番分かりやすい指標を僕はお金に置いてるというだけなんですよ、うん、評価を得たい。そのためにやっぱお金をこれだけもらってるってことは、これだけ評価されてるっていうのをやっぱ明確に数字として現れてくるわけじゃないですか。だから僕はそのモチベーションを上げるために、その明確なその評価軸をまず一旦そのお金に置いてみた、うんうん、それだけの話ですよね。うるせえな、まだ分からんか、お前には。うるせえ、長々
漢字ばっか使いやがって。漢字はそんなに使ってない。モチベーション、モチベーションじゃねえかよ、カタカナみたいな。そのやっぱモチベーション言い方腹立つ。いやー、お金が欲しいよ。お前もお金さえあれば服も買えるわけやからさ。せやろ。まあでも、まあ俺はおもろいことばっかやっとったらええかな、これでもう。おもろいことばっかやってても、やってて、じゃあもうお金もらわなくてもええんや、うん。自分さえおもろいと思うから。欲しいよ、むちゃくちゃ欲しいよお金。ようこそ。ようこそ。お前もこっち側に来た。今行けたんですか。お前は来た、こっち。今行けたんや。二人で頑張っていこう。あ、よかったよかった。まあ、まあ、お金をね、稼いでいきたいですけど。結局やっぱその、うん、工夫するのが好きなんですよ、僕は。あ、工夫。そう、こうなるためにはどうしたらええんかなっていう、創意工夫。はい。工夫をしたいわけで、やっぱゴールがないと工夫はできないわけですよ。こうなるためには、こうしていこうっていう。はい。やっぱ劇場に入って、僕もね、そう、劇場入るまでは、うん、M1 とかなんか漠然と、賞レース1位取って、うん、一番面白いと思われたいみたいなふうに思ってましたけど、はい、やっぱそのライブを打つだとか、はい、まあ、営業をもらうだとか、はい、そのなんかお金が発生するわけじゃないですか。はい、まあ、集客入れたら、うん、いっぱいお金がもらえるみたいな。うん、そういう、うん、まあ、ゲームでいうところの目標、うん、ボスみたいなのが現れたわけで、うん、それをクリアするためにはどうしていくかっていう考え方、なるほど、こうしていった時にやっぱね、もう考え方やっぱ全然変わってきますよね。ああ、もうじゃあもう劇場入る前と今はもう全然違う。もう全然違う。もうやっぱもうその仲いいやつとなんかライブしたいみたいな。うん、そういう人いるじゃないですか。はい。もう全く思わないそんなこと。わあわあわあ。そんなこと、まあそれで、はい、まあ、お客さんが入ったりだとか、はい、したらいいですよ。なるほどね。まあだから何回も言いますけど、やっぱ僕はその、うん、プロというものにやっぱ憧れがありますから。なるほどね。プロというのはやっぱ僕がもうやっぱプロフェッショナルに出たら、うん、あなたにとってプロとはっつったら、はい、あ、ちょっと僕が聞きます。うん。福本さんにとって最後、プロフェッショナルとは？これはめちゃくちゃお金を稼ぐ人のことですね。ほう、というとお金を稼ぐ人のことです。内容は、まあ、それはさっき言ったこと、さっき言ったことね、まあ、ね、さっきもあんだけベラベラ言いましたから、はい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 、なるほど。プロというのはやっぱお金を稼ぐ人、お金を稼がない人がアマチュア。まあ要は対価に見合うことをしてるっていうことですね。そうですね。そうそうそう。やっぱプロフェッショナルになりたいのに、やっぱお前はずっともう破れた衣装を着てる。何回言っても直さない。衣装が破れてるやつの何がプロや。そんなやつ見たことあります？大事なね、舞台衣装を破れて、ずっと直してない。タイムキーパー秀樹さん。うん、アマチュア。アマチュア。アマチュア。もう、あんな衣装直さんやつも、カノッサも、はい、須崎も、うん、やっぱもう衣装がなんか知らんけど、飯食ったんか知らんけど、めっちゃ汚れてた。あいつアマチュア。アマチュア。アマチュアやったけど。汚れ嫌やな。そう、嫌やろ。なんか、これ普通にはケチャップもしてみたいですよ。うわ、めっちゃ嫌やわ。破れてもしやで。でもあいつはやっぱそれを俺がもう会うたびに言ったから、うん、まあ、新衣装になってましたね。あ、衣装変えたんや。もう洗うとかじゃ。うん。でもあれはもう無理だし。落ちひんすよ。ああ、まあそうか、うん。衣装で飯食ったらあかんよ。な。うん、なんか言って言ったら、まあ、いやこれいつついてか分かんないんですよって言ってたけども、そっちの方がなんか怖いしな。なんであんな汚れがつくの。まあじゃあそうね、うん、だって、まあ、ケツが破れた時はすぐ直しに行ったわけじゃないですか、うん、一緒に直せよ。確かにな。ほんまにそうやね。でもなんで直さなかった一緒に。それはマジで分からんかも。一緒に持ってったらええやん。だっていつかも直すなんからさ、うえー、正直行くのめんどくさいは、まあ、気持ち分かる。でも下がさ破れて持っていったんやから直してよかったよ。完全に喪服になったらバレるかな思って両方出したら。それはそれでおもろかったけどな。完全喪服漫才それでバレへんかったら。なんかでかないって多分なってたと思うね。まあ上はな、サイズ感が。まあじゃあ今日から僕たち、まあ3連休ぐらいあるんで、そうやな、ちょっとこの後、まあ、今日はちょっと会議室が取れなかったんで、裕次郎君の家で、うん、今昼の1時ぐらいなんで、うん、今からちょうど持っていけますね。確かにな、うん、連絡してみようかな。連絡とかいるんや。まあ、すごい確実ですよ、うん。
まあ行くか、プロになるために。そうや、これは僕が最高のプロになるまでの物語だ。物語やった、無理やったちょっとなんか言い換え考えたんちゃう。いやいやいや、まあ、ストーリーとかなんか間をとにかく取ることを意識して、物語とか言うんかなとか、いやいやいや、ワクワクして大喜利を待ってたら物語やった。それで言ったら昨日負けし最低やな最低やな。 R1 負けしこれはひどい。これは藤子や藤子のやつ、無意識に言うてた今。負けしと、あんなやつはもう負けしだって思ってたってこと。これはまだ5ちゃんとかでも書かれてない。これはシンプルすぎてまだ書かれてない。これはもう言おう絶対言ったらええが。これはひどいで。あ、飯行ったんすか。そう、やっぱ俺は最近、うん、まあここでもよく言ってるんですけど、うん、そのコワーキングスペース、うん、レンタルオフィスを借りて、うん、毎日ネタ書いてたんですけど、うん、もうそこにいる人が、うん、もうずっとズーム会議まだやってんねや。まだやってるし、時間も伸びてきたし、うん、俺が行く時間いつもなんか10時からとかやってるけど、なんか普通に7時とかからもやるようになって、うん、しかも夜1時とかもやったりして、もうほんま頭がおかしくなりそうやから、うん、もうあっこに行きたくないっていうその気持ち、もうそこまで、その学校にちょっともう行きたくないみたいな気持ちとかあるやん、嫌な施設っていうもう印象がついてしまって、うん、もうあっこにネタを書きたくないっていうネガティブな、あっこ行ったらなんかもうちょっと落ち込むなみたいな感じになってるから、もう最近夜に、だから漫才劇場大体10時ぐらいに遅くて終わるじゃないですか、はい、公演が、はい、10時半11時ぐらいにのそっと行って、うん、ネタを書くっていうのを繰り返してるんですけど、やっぱそうやったらね、やっぱ交流というか、うん、やっぱその辺にいる芸人とかと喋れたりするし、うん、やっぱたまにね、うん、飯とか連れて行ってもらったりするんですよ。この前皆川さんに連れて行ってもらったし、やっぱそれでちょっと味を占めて、うん、ほとんど毎日行ってるんですけど、いいね。そう、それで昨日は牧師と青山と飯を食って帰りましたね。何時頃？でもそれはでも12時ぐらい。おお、そう、昨日終わってかける全員ライブ終わりに行ったりしましたね、うん、おお、いいじゃないですか。太ってきた、そんなしてたらよう結構連れてったりしてますもんね、後輩とか。まあたまにな、最近はやっぱり、うん、もう徐々にそういうのもできるようになってきました、うん、僕も、まあ、なんか今年始まる時、うん、今年の目標はちょっと交流だとかも言ってましたけどね、うんうん、そうでしょう、やっぱ有言実行の男。うん、うん、お前は何つってたっけ。何つってたっけこれはもう有言実行できるはずもない有言忘れてる暴言不実行ダメだこれてんてんまあね、かける全員ライブ昨日ありましたけど、あ、いやおもろかったな。あ、僕がですか。え、いや別にいや前回もおもろかったけど、最近かける全員ライブおもろいな。やっぱレベル上がってんすよ、やっぱ。でもちゃんと、いやでもほんまそうやと思う。やっぱ俺らもさ、最初入った時とかもう、って感じやったけど、はい、ちょっと慣れてきたやん。やっぱみんな、うん、言ってまあ同じぐらいに入ってきて、うん、みんなちゃんと慣れてきてる感じがある。そうなんですよ、ちゃんと空気読んだり、うん、なんかあ、こういう時はこんな感じやみたいなのをみんな掴んできてる感じがするな、うん、だからちゃんとその慣れない感じになってるんですよ、うん、確かにな。沢畑もめっちゃうまかったし、はい、やりやすい感じでね、うん、やっぱほんまに全員出てる時とかやばかったもんな。うん、チャンスでしょ、あんとこに、うん、からまあまあ面白かった。徳一さんとかすごかったから、うん、まずまあネタがまずクソおもろかったけど一番笑った。あれすごかったな、出てきた瞬間でも未来っていう振りがあるからさ、未来やっぱ親和性高かったよな、うん、徳一さんと、うん、特にね、未来は、はい、まあ、まだ配信見れる、今日明日ぐらいまでいけるよ多分。そうですね、これは見てほしいし、はい、やっぱ徳井さん単独あるから7月6日やったかな、はいはいはい、それこそ最近俺毎日夜行ってるけど、うん、もう毎日言い張るな、
ああそうか、うん、いやそうめんネタめちゃくちゃおもろいし、うん、まあ最後のアンケート企画もうかったなあ。あれはちょっと腹よじれたなあ。あれは見てほしいな最後あの舞みたいなあの舞がおもろすぎたな。ちょっとあれはやばい、いろいろ起きたもんな、うん、あれもおもろかったしな。あの三輪車のやつのあこうちゃんのツッコケ、あれやばい、あれはマジでミラクル、あれはガチやもん、あれ完全にガチやった、うん、あれはノリでは出されへんな。あれでも気持ちわかんねん、あんだけ全力で走ってって。あのさ、絵が俺も結構近かったからうるえってこれ言え言った後でみたいな、それはおもろかった。本気でぶち当てたろうと思ってたんやろうけど、うん、ちょっとあれハイライト乗るんちゃう。確かにな。いや、いいライブでしたね。いやそうっすね。まあ確かに、まあ裕次郎くんもまあ結構、うん、まあ頑張ってはいたんですけど、はい、まあちょっとここで一口裏話。まあそれこそ、うん、まあ前日に、うん、まあリハがあって、うん、まあ、ほとんど全員集まってきてて、はいはい、でそこでまあ俺のみんな帰った後、はい、ちょっと残ってまあネタ書こうと思ったら、うん、まあ、こいつも残ってて、うん、でなんかわーってみんなで同期とか喋ってて、うん、で明日友情何すんのみたいな、うん、どうせなんかするんやろみたいな、うん、まあまあやるけどなもうやっぱやるんやすげえなみたいなって、うん、なんかそれ何するんっつって、うん、これこれこんなことすんねんけど、うん、って言って、うん、で俺それネタ書きながら聞いてて、うん、まあその喋ってるからそこにも入らんかったんけど、うん、まあ、こんなんすんねんやつって、うん、まあええやんって言って、うん、俺が、ちょ待ってそれ、でもそれさ、うん、そのお前そんなんやっていいと思ってんのお前そんなんさ、出たお前さ、うん、それってそのまあそ一般の人やし、うん、なんかそのあんまいじったあかん人、その芸能人とかやったらまだしも、うん、そのなんか一般の人なんかネットでバズってる人をなんかそのなんか揶揄するよう な、うん、そのなんかノリみたいな、そのなんかしかもその結構事件とかでバズってる人やから、うん、そんなんをその紛争してそのやって、しかも明日笑い未来フェスの国のやつも絡んでて、うん、その関係者も見てんのに、うん、そのやってええと思ってんのいやほんまやほんまや、確かにそうや、なんかね、これを考えたのは、うん、その3日前とかやったんですけど、あ、遡ること3日前、はい、いいなって思ったと同時に、うん、あれいいんかなっていう違和感が一つあったのだったんですよ。黒いその墨汁が水にポチャッと落ちたかのような、はい、うん、そう、じわっていうやつ、そうそう、鬼滅の刃の最初のタイトルコールみたいなのね、あれ怖いやつな、うん、あの感ちょっと違和感あって、うん、でなんか小道具それのために作ったりしてたんですけど、うん、1日かけて、うん、まあいいんかなちょっとなんかもやってして、気づけよ、このまま何続けてっていいのか、決まってるやん、それは福本さんのあの一言で、あ、やっぱさすがにそれ や、 いや、ほんまゾッとしたわ。あれたまたま俺が、うん、お前がなんか喋ってるの聞いたからあれやったけど、うん、あれそのやってた、当日やってたらほんまにやばかったと思うで、あれちょっと危なかったな、あれ多分支配に飛んできたぞ、うん、ほんま命拾いしたな。いやーそうっすね、代替案がうまくいったわ、ほんでまあまあな、わりかし確かにあれを、うん、あれでいけるってすごいけどな、なんかもう、あ、もう全然いけます僕は、もうあれでいけるようなやつになったんや、お前も、僕は正直なんか確かに気づかぬうちにメンタルが鍛えられてるかもしれないですねまあな、うん、あのリストバンドつけたらもうバレてしまうけどでもなんかまあ確かにあれは常人ではできひんムーブを何個もしてた終わった後、うん、それこそお前帰ってから、はい、あ、その後もネタ返してんけど、はい、じゃあなんかコンちゃんが近づいてきて、近づいてきてっていうか、うん、別に俺に話しかけるでもなく、うん、ちょっと離れたから、うん、いやー、悔しいなーとか言って、なんかもう無視しててんけど、うん、あんまり、いやー、あれ、あーとか言ってるから、どうしたんコンちゃん、うん、え、うん、とか言って、いや、お前、いやいやいや、どうしたん待ちやん、ずっと
いやあれちょっとユージロあいつエグかったっすね。いやーちょっと悔しい。ああそう悔しかった。あいつってやばいっすね。やばい。あれちょっとあいつも次は勝たなくないっすね。じゃあライバル視されてるから。いやーまあしてくれてますね。うん、なんなら一緒にだって。残って喋ってた時おってせやな、その時こんちゃんも前回、前々回ぐらいからやりだしてたから、まあ、確かにこんちゃんは前回めっちゃ跳ねたからな。そうなんですよ、だから今回もやろうやみたいな、うん、言うてまあやってたもんな、こんちゃんも、うん、でこんちゃんは確かに、うん、まあ僕が昔犯したようなミスじゃないですけどまあ確かにこんちゃんも最初の方はちょっとまだ良かったんですけど、うん、後半ちょっとあれが活かせなかったですね。ハンニャみたいな。そう確かにな、やっぱそのパロディのな、うん、呪縛というか、そうっすね、1個目それで出たら、うん、その後がんじがらみになってしまうという、 それでやり続けるのか、うん、引き際どうすんのかっていう切り替え作業も、ああいうキャラクターもんでもそういう駆け引きがあるんやマジライパチさんに話聞きたいな、うん、いやそうっすね、万劇の第一人者ではあるもん、そのキャラ、キャラ平場、うん、まあネタもやけど、うん、まあまあまあ日々精進ですね本当に。そうですね、うん、まあそうか、もうかける全員が始まって1年ぐらいちょうどだったぐらいか。まあせやな、お早いもんね。まあまあほんま意義のあるライブではあると思うな、うん、みんな結構みんな気合い入れてるしな。そうっすね、やっぱネタおもろかったな、みんな。いや笑い未来ネタいい一面が見れたというか、うん、ああいうのまあフェスで行きたりするやろうしな。うん、いやそうっすよ、うん、ライムギとかも、うん、おもろかったな、あれ芸人受けはもう最高に良かったし、まあまあまあいろんなライブしていきたいなというところで、はい、そうそう YouTube ではその同人ライブ、はいはい、をスイッチが出れるかわからないみたいな感じだったんですけど、はい、出れました。でかい、はい、確定でかい。やからジョックロック、水星チークダンス、20世紀、うん、お兄ちゃん山口武の、うん、この5組で、はい、同人ライブ6月26日ポルクシアターで、はい、7時からやります。おい、フライヤーもね、うん、近日公開、まあできそうっすね、はい、まあ、写真は一応撮ったんで、はい、それまあちょちょっとね、うん、加工してもらいまして、うん、それ出していきたいなっていう感じ。まあぜひ来てほしいっすね、うん、まあ別に漫画とか知らんくても笑えるっちゃ笑えるんじゃないですか、うん、どうなんだろうどうな、それはまあ未知数やな、まあ、一応、まあ、俺らはそうするようにはするつもりやけど、うん、まあ言って俺らのネタ自体がいつもそんな感じやから、うん、まあ、知らんくても分かるようにするっていうのと、うん、まあ、それそうしてくれると思って山口は呼んでるから、 あいつはそのオタクじゃないから、はいはいはい、そんな知らん人に寄り添ってくれるはず、はいはい、どうしようなんかわけ分からんことしだしたらなんかオタクのライブやからっつって、なんかその未来ワンみたいな、そうなんかめちゃくちゃマニアックなシュールネタとかしてきたら困るけどまあそれもまあ一興ですけどね。でコーナーとかするんですか。まあ、コーナーは君が考えてもらって、うん、言ってなかったっけ。言ってねえよ。なんかアニメとか漫画、うん、なんかそういういい感じのやつちょっと考えてもらって、うん、よろしくね。考えやすいけど、うん、それをまあどうするかっていうのもあるよ。それをなんか特定の作品にすんのか、アニメ漫画自体の例えばそのアニメ漫画クイズみたいなことにするのか、まあ、でも小回りクイズ、うん、小回りクイズとかね、コマをどう終わってるでしょうみたいな。ああ、はい、なるほどね。次のページでどうなってる。大変そう。まあでもそれこそな、まあ笑い未来フェスでさ、笑い未来フェスっていうかその全員ライブで、うん、その芸人 お題の芸人が出てきて、その写真 で、うん、でそれの特徴をそのフリップに書いて、うん、目が細いとか。太ってるみたいな、あ実は怖いみたいな特徴を書いて、はい、それをなんかパソコンにぶち込んで、はい、その AI が出してきた画像を、うん、その目隠したやつがそこで初めて見て当てるみたいな、うん、あれも結構アニメ調ではあったよな。そうやね、
あれもおもろいコーナーやったけど、うん、まあ、そんな感じとかもあるけど、うん、まあどうやろうな、一個の漫画のやつをやってもええけどな。まあだからその日のやる漫画でってことは、それをどうするかやけどな。 それこそお前が別に一個なんか、例えばドラゴンボールのなんかドラゴンボールを集めようみたいなコーナーを適当に作ってきてもいいし、うん、そっちの方がなんかおもろい気はするけどな。まあそうっすね、みんな特定の、なんか領域展開してみよう、そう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 、そんなの方がまあいいか、うん、まあそんな感じかな、うん、来週は今週かなんかあったかな。あ、伝説のひな壇ね。お、伝説のひな壇が7日。ここは大事ですよ。ここはそれこそこれたちの1年、はい、が試されるのかな、どうなんでしょう、が7日にあってひな壇ですから、ね、うん、で8がマンダラ、イエスシアター、はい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 、はい、カルシエンゴニュースデーキバッテリージョックロックのユニットライブに、うん、ゲスト真空ジェシカさん、ママタルトさんということで、おわい、これ完売してます、すごっ、はい、イエスシアターが完売しました。300席ぐらい、320ぐらいあると思う、多分すごいやん、満月よりちょっとでかいから、ファニーで確認したらバスになってました。すっごいじゃん、すっごいです、満員でできるの嬉しいね。いやー、これはこれは絶対に受けたい、うん、正直ね、うん、結構競合ではありますから、そのあそうっすね、競い合うと書いて競合ではありますから、その漫才コント師としてね、お前両方直接対決的な趣、もうこう、そう、ここに勝たないと M1 決勝にはいけないという壁でもありますので、死ねたどうかな、うーん、まあ死ねたというか、うん、まあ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 、まあ厳密にはまあどうかなまあそんなようやってるアリネタとかではないとだけ言っておこうかな。おお、うん、まあそうね、なんかありましたっけ。もうまあ僕の友達がね、ああそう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 、見に来ましたね。ありましたね、はい、ついに、まあちょこちょここのラジオでやったりで話していた、うん、まあ、僕の、うん、まあ、親友と、うん、自分で言うのもあれですけれども、まあまあね、幼馴染、うん、岩田智樹、うん、選手、家族ご一行が、うん、あ、初めて、うん、もうライブを見に来まして、はいはいはい、まあ6月1日の森の宮の寄せ、うん、11時の回か、はいはい、もう結構1ヶ月ちょい前、2ヶ月前ぐらいから行くわみたいな、うん、ライブあるみたいな、うん、でもオフシーズンなんでね、ここスコットランドからね、はい、うん、帰ってきて、サッカーって今オフなんや、海外はね、へえ、そうなんや、はい、うーん、 J リーグは12月とかがオフですけど、ああ、そんなに違うんや、そうそうそう、なんで分からんけど、暑いからか、いや、そう、海外は暑い時は住むんですよね、基本、確かで、そっちの方がいいよ、うん、そう、で、見に来てて、うん、だからもう、そのネタ選びもまあそうやから、俺は常日頃から、うん、ゆうじろう、うん、もし、うん、なんか親とか、うん、友達とか、うん、なんか今狙ってる女の子とか、うん、それもうライブ見に来るってなったら、うん、まあ、言えよっつって、うん、一番強いネタやるからなそこだけは、ここだけはね、そう、それはマジでそうっていうのは常々言っておいたんで、うん、で前日に、うん、福本さん、うん、明日はあのネタで行きましょうっていうラインがそう、あ、こいつにとってこれが一番強い、まあ、適してた、適してるネタなんや、うん、まあ、一応その YouTube にも上がってないし、うん、ね、今ある中ではみたいな、まあまあ近年のやつで、うん、まあまあ結構受けてるネタということで出会って、うん、まあ僕その智樹のお父さんお母さんとも、うん、もう昔から知ってるんで、もう、ああもう分かる、お父さんお母さんも来てたんや、はい、笑い声が、うん、智樹のおとんだけがめっちゃ笑ってる時があってあやってる途中で、うん、分かりました、あ、嬉しいなとか思いながら、確かに友達の音も笑かすことないもんね、マジで。
で終わって、もう本当はもともとコーナーの出演予定なかったんですけど、なんか多分ギオンさんのスケジュールの関係で僕らが急遽、ああそういうことか、前日コーナーありになって、確かに確かに、あラッキーラッキー、よかったよかったっつって、もうここはコーナー、これはもう目立ちにかなやからあんなに出てたんか、うん、MV しかもなんなら個人戦みたいなコーナーやったから、ここで俺が MVP を取ってやると、前出る感じにしたら、取れて取れた、まあもう確かにハマってたな、むっちゃ楽しかったし、うん、いやこれはいいライブをお見せできたなと、うん、しかもその日のメンバーもかなり豪華、うん、確かにな、もうニューヨークさんとかおったもんな、ニューヨークさん、トロサーモンさん、ミキさんとか、うん、アイロンヘッドさんとかめちゃくちゃおもろかったし、うん、確かにおもろかったし、普通にそうなんですよ、うん、フースヤさん、クロービスさんだとか、いやすごい、みんなもう吉川町さんの、うん、いっぱい出てて、うん、で黄昏の森も言えよ、タクロウさんとか、うん、バッテリーズさんとか、でさ、もうすごいメンバー、朝霞の森も言えよ、いや本当に盛り上がりましたお前ちょうど抜くな、お前シルエット型に抜くなで夕方ね、その梅田でプラスまた地元の友達が2人ぐらいこっち来てるんで、おー、みんなで10人ちょいでご飯食ったんすけど、大分友達ってこと、そうですそうです、マジで、しかもお前小学校一緒のやつ、え出てるっていうのは住んでるってこと、京都で美容師と高槻でその体直す人、え体直す人、整体、はい、整体、うん、それを友樹を見たりもしてるし、すごいやん、同級生でね、絆や、はい、でその美容師が髪切ったりしてそこまでせなあかん、はい、でも柔らかして王様なのまあそれもサッカー見してもらってみたいな、あそれ回ってるん、そうなんです、だから料理作るやつおらんの料理屋がおらんねんな、料理屋おらんのか、ワンピースみたいだなクルーみたいな、音楽家とか、そうそうそう、で夕方喋ってたっすけども、全員本当にマジで面白かったって言ってましたよ、あ全員その家族、うん、でそのいや出てた人、面白くない人がいなかったっつって、あマジで言ってて、まあ確かに盛り上がってたもんな、うん、それは何よりやっつって、うん、でもうたらふく飯食って、うん、あのセルティックの、うん、練習着、あ移動着、いやだから売ってないやつやろ、そう非売品、すげえこれあげるわっつって、うん、もらいまして2枚、え、はい、俺の分、いやてってはい、いやいやサッカー嫌いやん正直いやそこはさ、え正直とか、正直ちょっと言うなよ、嫌いっていうか、うん、憎んでる、憎んでるまあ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 もらいましてね、すごいやん、すごいっすよ、うん、でまあ、ちょっとなアピールしてどっかでなんか、そうっすね、かけるの時間とかで来ていって、あそう何っつって、あでやっぱお前はさ、うん、そのジョック・ロックっていう名前をやっぱ足かせとしてるやんか、うん、野球名前、名前でサッカー仕事したら野球名前が足かせになってるがそのセルティックで断ち切っていく、そういうことか、あれなんかサッカーやっぱ意外と知らんかったりするもん、えあいつってサッカー上手いなとか言われる時もあるし、そうですね、その辺やっぱアピールしてるから、お前だけあれ来てサッカーフェス、サッカーアクト出たり、一人だけ本物セルティックの移動着ありよあるな、ヨシオも知ってたもんな、そうヨシオ海外サッカー好きやから、うん、え今日岩田来てるんすか、うん、そうやね、うん、とか言って、ただ、うん、くしくもそのギリギリに入ってきはったから前説のペーパー見てなかった、うん、そうやね、めちゃくちゃタクシーとかそのもう普通に迷ったらしくて、ああほんまギリギリ、まあまあ、いやーよかったですね、いつかスコットランド行けるかな、いや行きたいけどな、まあそういうご褒美ロケ系で言ったらさ、うん、でも1個目に出てくるんじゃん、そんなの、そうっすね、スコットランド行くだなんて、その時にはもうイングランドやったり、スペインやったり言ってるかもしれないですけどね。
スペインの方が行きたいか、スコットランドより。まあ俺はイングランドだったら、あ、迷うな。スペインの方がさ、うん、飯うまいやろ。あ、そっか、スペイン、イングランドっつうのはあんま飯うまくないっていう。イギリスあんまりっていうな、うん、スペインしようぜ。え、なんで一緒に行くみたいな。え、その漫才とかやらんから、あっちでは。いやいや、サッカー仕事やから。いやいや、サッカー憎んでる人はちょっと。いや俺、え、その闘牛とか憎んでないから。闘牛見に行かへん。俺闘牛のことは愛してるから。闘牛見に行かんって。いや関係ないよ。行くって絶対行った暁には。いろんな巡ってから絶対最終的に行くねんから。あんま、じゃあサッカー憎んでるとか言わんでもらっていいですか。いや、これからも発信していく。いや、来るはずの仕事来なくなるかもしれないんで。パエリアのことも愛してるしさ。サッカー憎んでるだけはほんまやめてほしいな。サッカー仕事だけはほんまやりたいからな。何愛そうかな。だからその首脳陣とか愛してください。なるほどな。分からんけど、応援団だ。スーツ組を愛していくか。そうフロントを愛すわ。フロントのファッションとか、うん、その周りからなんか男売ってるチュロスとかを愛していこうかな。ホットドッグとか、うん、スタジアムを愛していくか、うん。まあ、だからじゃあ改心するから一回見に行って、一回マジで全部フラットに見て、長い見に行くか、セレッソ。ああ、いいじゃないですか。俺もだって昔は行ってたからな、セレッソ。おお、森島ゴールが見たいって言ってた。歌うまでやったんや。見たい。やっぱそれこそ幼馴染のサトシ君は、うん、そのセレッソサポ、セレッソサポというか、うん、まあまあ大阪やからさ、うん、河内奄美やし長い近いから、それこそこのおっちゃんと一緒に長い行ったりしてたけどな。お、行ったら楽しいけどさ。本来むちゃくちゃ面白いものっていうの忘れてるでしょ。まあやるのが最悪やからな。潜在意識もうやらんでいいねんから。見たらええんか。そう、もう二度とサッカーはしなくていいんだ。そうですよ。あなたは解放されたのです。あなたはサッカーをしなくても見ればいい。つらかったんだ。あなたはもう憎むことはありません。どんなやつらや。はい。お前、それこそな、お前のメンタルケアとかしようか、そのなんかサッカーの。まあ、俺が、お前がハーフタイムでとかで、うん、とかなんか水とか飲みに来るやんか、その時になんか、うん、いけるいけるとか。優勝できてるよ。走れてる。そう、なんか技術的なこと一切言えへんけど。モチベーター。お前ならいけるだけ言うわ。モチベーターになるわ、俺。ありがたいやん。ありがたいんや、うん。もうじゃあジョックロックじゃなくて、うん、なんやろうな、ウィルネバにしようか。え、ウィルネバって。あのリバプールの応援歌。うん。We will never walk alone。うん。ウィルネバ。いや、We will never walk alone にしよう。長すぎるやろ。ガンガンファンキービートさんみたいにしようぜ。We will never walk alone。We will never walk alone にするか。改名。はい。もう、We will never walk alone です。パーフェクトダブルシュレッダーを超える。確かに、全く一緒や。We will never walk alone。 だからもう W We will never walk alone。 パーフェクトダブル、ん？ WWWA って呼ばれるかもしれない。そうだね。 WWW って全然短くないよ。 We will Will neverウィルネバーはちょっとなんか納豆みたいだから。ネバネバして。ウィルネバーウォークアローン、決して一人じゃないよ。それぐらいのコンビ名やったらなんかいそうやけどな。まあ確かにな。まあでも長いコンビ名俺はもう話にならんと思ってるからダメ。まああかんな、うん、何のためも顔と名前を覚えてもらわなあかんねんから、うん、もうなんかややこしい名前にしたらもう考えられへん。え、じゃあペイとか。ペイ最高。あ、ペはいいんや。ペやからだって。ああ、覚えやすい。覚えやすい。じゃあ、もうないやつ言いますけど。いや、あるやつ言って。うん？覚えにくいの？うん。まず読めへんのあかんか。うん。でもやっぱそう考えたら、うん、やっぱ劇場におらんで。ああ、そうか。そんな、みたいな。確
確かに、うん、読めへんコンビ名嫌やもんな。まあ木漏れ日ぐらいか、ちょいムズなの。木漏れ日さ、ムズくはないでしょ。ムズくはないけど、うん、子供は読まれへん。ああ、そういうことね。うん、漢字やから。ああ、結局でも木漏れ日が売れたら、うん、ひらがなになるよ。なるほど。かまいたちさんも昔漢字やってるから。そういうことか、うん、結局そうなるんやったら、うん、最初からそうしたらええやんと思うね俺は。絶対に尖ってるコンビ名でも後で解明すんねんから、うん、あ、じゃあもう最初からそうした方がいいよ。本人に言ってください。言うはちょっと越意に。越意もちょっとむずいな、名前が。解明させよう。全部ひらがなさせよう、うん、細場越意木漏れ日にしよう。なるほどね、うん、はあ、はい、まあまあ今週はこんなもんすかね。はい、というわけで、はい、あれか、明日でもあれですかね、普通に、そう、明日久しぶりに、はい、一般生配信。おい、そう、今まではその特殊生配信ばっかりしてたんですけど、うん、一般生配信、うん、こう特殊相対性理論と一般相対性理論みたいなことで、うん、一般の方がやっぱその珍しくなってくる、高高度な、まあ、久しぶりにノーマル生配信するんで、はい、何時から？8時か9時か、9時じゃない？9時っすね。ん？21時ね、21時から1時間、はい、一般生配信を久々にしてみようかなという試み。それこそ、はい、メンバーシップでしか生配信してなかったんですけど、はたと気づいたんですけど、うん、普通の生配信をしないと、うん、そっからメンバーシップの方に引っ張れない、うん、やってることに気づかない、うん、ということに僕は気づきました、はい、ということで、はい、普通の生配信を明日6月4日、うんうん、9時から、はい、します、ね、あとあの LINE のやつね、なんか LINE 送ったらさ、うん、お互いのなんか七夕のやつ、うん、出るみたいなやつあるやん、あ、プチメモ、プチメモ、うん、あれもちょっと更新してるんで、はいはいはい、あれもちょっとメンバーシップに誘うようなこと僕書いておいたんで、書いてたな、はい、万劇の公式 LINE、 そう、告知よ、全て告知。確かに、もう情報の時代、メンバーシップ入ってくれ。はい、ということで今週は以上になります。あらした、ありがとうございました。